おいおいおい、ガキ、やすやすと相手の策略にハマってんじゃねえよ、間抜けだな。ごめんって、でもあれはどうしようもなかったよ、本当。言い訳すんな、何度も何度も訓練で見ただろうが、いい加減学習しろよ。うん、でも抱っこが戦っても多分同じことになってたよ、単純だから。お前と一緒にすんな、それで正気はあんのかよ。まあね、やばいね、でもどうにかするしかないよね、抱っこの力も使ってるんだからさ。そうだな、だが言っておくぞ、悠長なことしてると真打ちでも関係なく乗っ取るからな。自己主張が激しいんだよ、本当。行くよ、やっこ。とどろき。いい一撃ね、結構腕がしびれたわ。ないぜ。なんだなんだ、一瞬の合間に形勢逆転、ロカ選手がリオ選手を叩きのめす。来風。何あれ、私とハクができた真打ちと全然違うんだけど。うん、全然違う。あれは本当の真打ちですね。ちゃんとロカちゃんが本来の契約通り宿っている詩人を倒したのでしょうね。神々の契約ってかなり厳しいですからね。ズルをすると本来の力を出せません。そうなの、あれで全力かと思った。本来はもっとすごいですよ。それはロカちゃんを見ればわかりますよね。でもあれだけ力を発揮するんですね。本気の結果ちゃんと同レベルですね。あれはロカすごいな、あの量をしてる。凄まじい力だ。あれが私の最高峰の力か。ロカちゃんすごい、みんな私の想定以上に成長してる。だがリオだ、何か企んでるはずだ、しっかり見ておけ。カナネ君、この試合を今まで以上に食い入るように見てる。そんなに注目してたのかな。見た感じそれなりに押せた、だけど次の手が来る、絶対かわす。いいわね、すごくいい一撃だわ。だけん、回転。それはかわすのね。どうしたって私が不利になるのは分かってたからね。まさか空中で自前の足場を作るなんてね。私だってリスクの少ない有利な方を選択するよ。面白い、いつの間にか敗の効果も吹っ飛ばしてるしね。少し力を出してもいいかも。スイスで天の絵隊長が言ってたことは本当だった、あの実力。間違いなく隊長クラス、アラン隊長といい勝負するレベルじゃないか。今年度は白日上での戦力が高すぎる。一回戦からすでに前年度の準々決勝クラスの試合ばかり、どうなっているんだ。指示と深淵に染まるぞ。特性獲得、気配消滅、ダメージ分散、重力半分、器なき力、特性作成、光完全消滅、深淵付与、精神破壊。すごい、完全に暗闇だ。それに気配も感じ取れない。だけど音がかなりこだまする。そして必要以上に煽られるような不安感、精神干渉攻撃もされてるのか。負けたか。こっちに飛んできただと。クーオーライだ。素晴らしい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 。これなら表のブルジュでも話にならんな。ここまで制限されてもなお、衰えないとは。嗅覚か、味覚か、五感を奪えばいいのか。いいだろう、奪ってやる。それでも私を捕らえられるなら認めてやるぞ。特性追加、五感剥奪。次は五感ごとか、嗅覚が使えなくなった。でも関係ない、この真打ちでいている私の特性は、猛獣の王、状態異常無効化、直感鮮明化、インジビブル、王の威嚇、五感ではなく野生の本能に従った生き物本来の生命本能。最高、満点、もう惚れたわ。まさかここまでの代物だったなんてね、もう素敵。ここは誰にも見られないわ、ロカちゃん。まさか暗闇を作って相手の視界を奪った戦略的な作戦を使うなんて、私にもっと視界者としての力があれば、あの暗闇の中で繰り広げられている伝説になる戦闘をご観客的にいる皆様や中継でご視聴いただいている皆様にこの様子をお伝えできましたのに、ソフィアがいればあの中を観察させたのに、こういう時に限っていない見えんな、まあ、能力から作ってるものだ、主様には問題ないだろう。もっと本気出せよ、獣、やっと楽しくなってきたんだ。本能の赴くままに戦う獣、そんなお前には、うんむ、がっさわしい、そう思わないか。それも聞こえないか、まあいい、すべてを戻した後、お前は神獣ではない、魔王になるんだよ。器の適性が2番目に難しい、うんむ、を見つけたのは最大の成果だ、あとは簡単な、強欲、と、色欲、のみ。どうせここからは隊長相手、隊長は光の象徴、器にしてはバランスが壊れるからな、ここで私は幕引きだ。世界の愚かな猿に見せてやれ、お前は英雄になるんだ。
さて、解くぞ。荒々しく私を殺してくれ。なんだ、ここは。俺の空間じゃねえな。ガキとのリンクも感じねえし、俺の姿も変わってやがる。ということは進化したってことか。だがいきなり何に進化したってんだ。目が覚めたか、獣。誰だ、俺の縄張りに無断で入っているバカは、死んでも文句は言えねえぞ、おい。獣ごときが大層な口を叩くな。誰に物申しているか、その低俗な脳を使って考えろ。我が名はサタン、フンヌ、おつかさどる大魔神。本来お前ごとき下級の神ごときが我の姿を見ることすらおこがましいことを理解し、卑劣がいい。なんだ、このバカみたいな力は。この木娘の器、素晴らしいな。ここまで大罪にふさわしいのはあの大罪の巫女以来だ。お前、名前は何という？かい、ヤッコだ。喜べ、我がこの器の支配権をいただく褒美にお前に進化をもたらしてやった。今のお前は魔獣大魔神、ベヒモス、姿は以前の姿に寄せてある、感謝しろ。余計なことしてんじゃねえよ。誰に牙を向けている？黙って木娘の契約を俺に渡せ。それか、木娘も光栄だろう。本来一方的に交わされる低俗どもの契約、それを我から契約してやろうというのだからな。少しでも、触ったら、噛み殺すぞ。異性がいいな。それほどこの木娘のことが気に入っているのか、なら外界に出る権利もくれてやる。ただ、余計なことを喋るなよ。木娘の命は俺の手の内にあることを理解しておけ、いいな。誰だ？お前なんかの。まあいい、しつけはこの後やればいい。まずは権利をいただこう。その器の程度、試させてもらうぞ。おっと、暗闇が解けました。これで皆様の伝説をお届けすることができます。先生は、見たところ両選手が怪我を負い、若選手は無傷で立っているようにも見えます。絶対に、絶対にあなたを救ってみせるわ、ロカちゃん。どういう状況？誰か教えて。ザコ。なんだなんだ、ロカ選手のとっておきか。まさかあの両選手に重傷を当てることに成功。あのガキ、とんでもねえもんに手出してんじゃねえだろうな。なんだ、あれは、まるで、悪魔じゃないか。魔人か、か、魔人の程度は軽く見積もって、上級神クラス、いいもの持っているじゃないか。ミガドルエデンで言えばエンニアエデン、マギアレイリル、悪魔族の中堅クラスかな。よー、あいつの神俺と同じことやりやがった。あれって、まるでカナメ君の打線の力に似てる。おうか、ちょっと離れる。か、カナメ君、何あの姿、ヤッコとはほど遠い見た目じゃない。ありえないよ。違う力がロカちゃんを支配してるとしか、あれは間違いない。魔王の力、そしてあれは魔人の姿。さっきまであんな気配ロカちゃんには微塵もなかったのに。結果ちゃん、吐く、ちょっと席を開けます。メリアちゃんがかなり焦ってる。つまりメリアちゃんから見ても異常事態ってことだ。ヤッコ君、何してるんだろ？今ならまだ間に合う。無理やり乱入してでもあれを吐き出させる。待て、勝手なことは許さんぞ。あらん、そうか、次の試合のスタンバイをしていたのか。乱入して混乱を招く行為は俺が許さん。立ち去れ。これ以上俺と同じ思いをする奴を増やさせてたまぬかよ。そこから先は進ませないぞ。ジュニス。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。